ねえねえリネコくん、あざといくしゃみする女の子どう思う？あり。リネコくんありかなしかしか言わないじゃん。お前はどうなの？俺はあざといのも可愛いかなみたいな。いやでも普通にシャーンってする子も飾ってなくて好きだよ。いやでもね、どうだろうな、どっちも可愛いと言いますか。こんにちは。いやリコちゃん、どうしたの？どうもリネコくん、これはダメだよね。リコちゃん、くしゃみするときはクシュンって言おうか。よし、行くぞ。オッケー、いくよ。コショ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 。ダメだー。じゃあクチュンはクチュン。怒らさないで。もうそれくしゃみなの？くしゃみなの？くしゃみじゃないよ。くしゃみじゃない。これだよ、これ。リコちゃん、これ。ヘックチか。ヘップッシュ。これ今すぐやろう、リコちゃん。なんでだよ。